揃いました。残る一つの椅子をかけて大会 V3 を狙う南葛中学と今回苦しい試合を勝ち残ってきた平戸中学の激突です。果たして王者南葛にどこまで食い下がれるでしょうか。今日の対戦相手の平戸中だが、今まで接戦で勝ってきたようにも見えるが、本当の実力を隠している可能性が高い。逆に言うと手を抜いてプレーしても勝ってきてるということだ。なめてかからず、いつも以上に気を引き締めていける。はい。観客の大多数は当然南葛の勝利と確信してるだろう。残念ながらこの試合勝つのはわしら対余裕の笑い。きっと平戸中には今までの試合には出さなかった何かがあるぞ。悪いが南葛の連勝記録ここまでだ。今日お前らの神話は崩れるたい。初っ端から行きたい。はい。さあ準々決勝第4試合南葛対平戸中、いよいよ試合開始です。平戸中のキックオフ、試合開始です。できそうにないよ。美咲くん、君とのコンビプレーなら絶対無敵なの。ごめん、ロベルト、とうとう負けちゃうよ。今こそ平戸の本当の力を見せてやるたい。行くぜ。なんと地藤くん、センターサークル付近から無謀とも思えるロングシュートを放った。よし、これなら取れる。キーパーの伊作くん、これは予想外だった。ゴール前にいた佐野くん、横から飛び出しシュートのコースを変えた。わしのパワーディフェンス。翼くん吹き飛ばされた。凄まじい地藤くんのパワーディフェンス。まずい、あんなに肩を強く打っては。それ、任せろ。決まった。任せろ。王者南葛の伝説はこの地藤浩様がぶち壊したい。地藤くんのロングシュート、しかし蹴り損なったのか、いつもの威力はありません。ここだ。あ、これはボールにバックスピンの回転をかけていた。もらった。どうした翼、どうした翼。翼、諦めるな。ドライブシュートだ。お前にはそれがある。俺が教えた、残していった夢の奇跡のドライブシュートだ。ロベルト、終了の笛です。前半平戸リードで折り返します。参ったの、さすがのお前も諦めるか。いえ、諦めません。そんなに早くは諦めません。俺には誰とでも組めるコンビプレー、ドライブシュート、何よりまだこの試合一本も打っていないドライブシュートがあります。
中のキックオフ、試合開始です。ドライブシュートだ！ああ！
シュートを放った。キックオフ。森末君、任せろ。翼君、ボールを奪った。飛び越えた。
慈瞳くん、間へパス。ああ、長岡くん、パスを渡す。
れ。よし、パスを渡す。パスを回します。よし、それ、アケノ君、やっと逃がした。よし、トップスピードで吹ける赤杉くん、赤杉くん、石田くん、阿部に出した。よし、何、なんかつ苦戦を強いられながらもこれで3年連続ベスト4進出、史上初の3連覇まであと2つと迫りました。初出場ながらよくここまで王者なんかつを苦しめました。平戸中学、やはり負けるのは悔しいが、なんだか今はすがすがしい気持ちだい。立て、佐野。キャプテン、泣くな、お前にはもう一年あるさ。来年もまたここに来て、今度こそ優勝たい。はい。一年間だと思っていたが、翼、お前を倒すまではサッカーをやめるわけにはいかんたい。